はいどうも、 SNC コンサルティングのスキュールです。ちょうど今マレーシアから帰ってきてね、でお家に今向かって帰ってる最中と、僕のマレーシア人の、まあ、小規模のビジネスオーナーたちにインタビューしまくってる動画の中で、靴作ってる人いたじゃないですか。結構若めのバングラデシュ人で、まあややイケメンのね、まあ好青年というか、そういう人一人いたでしょ。で、あなたのビジネス上のね、ビジネス的な夢は何ですかっていう質問した時に、俺はまだそういう夢見つけてないから、まだ探してる最中なんだよねという答えをしたあいつで、まああれリポンさんって言うんですけど、ねリポンさんね、チャレンジャーだからあれなんですよ。もう彼とは仲いいんですけど、あれね、闇金から追われてるんですよ、現地の現地の闇金から追われてて、昔はね、ブキビンタンっていうエリアで、マレーシア のお土産屋さんをねやってたのよ。でも彼さ、イケメンじゃん。日本人から見てもちょっとイケメンだったじゃん。だからね、まあいろいろあるんだね、そういう人はね。やっぱね、イケメンはイケメンなりに大変なことがあるんだね。それがね、積もり積もって返せなくなって、その町から飛んだっていう状態で、で、まあ、マレーシアの現地の通貨リンギットっていう通貨なんですけど、まあ闇金なんてどこでも同じなんだね。教えてもらったら、結局1000リンギット借りるじゃん。1000リンギット借りて、で借りるときには1000リンギット貸してもらった扱いで800リンギットしかもらえないんですよ。で残り200リンギットはいや、あれですよ、利息としてまず先にね200リンギット引いとくからと。で800リンギットお前に渡すけど、返すのは1ヶ月後に返すのは1000リンギット丸々返してねと。だから先に200俺らがもらうから、お前に渡すのは800、1ヶ月後に1000返せっていうね。その200リンギット分が1ヶ月の利子ですよ。だから月あたりの利子が 20% ですよ。日本とかだとちょっとあれじゃん、1年で 20% じゃん。1年で利子 20% のところを、やつはね1ヶ月で利子 20% の闇金から借りてるわけですよ。で、膨れ上がっちゃって飛んだ、うん。で飛んでもね、諦めないのねあいつらね。なまあこれはもう民族性の違いというか、国の違い、お国柄の違いとかもあるんだけど、あいつだって普通にあれだよ、見つかっちゃったりしたらそれなりにやばいことになるんだよね、多分。飛んでるわけだからね。で現地のマフィア的な人たちとかって結構やっぱりまだイケイケな感じもあるんだろうから、日本よりは。普通のその闇金から踏み倒して、でその司法書士とかに債務整理、弁護士とか入れてね、で闇金の方に連絡させて、これ以上やるともう告訴しますよみたいな感じで解決するような感じの国ではないので、まあ日本の場合で闇金から金借りて飛ぶっていうよりも、さらにまあ危険性は高い状態なわけですよ。そんな状態でもね、彼ね諦めてないの。まだビジネスやるんだと、俺はまだね戦えるというわけですよ。いやこれはすげえなっていうね、話聞きながらおめえすげえわと思ったんですけど、すごい。日本人だったら諦めてるよね、当然。闇金から借りました、闇金じゃなくてもいいですよ、消費者金融から金借りましたね、銀行から金借りましたと、で返せなくなりました、パンクしました、どうします、諦めますよねみんな普通で。なんかそのホームレスになっちゃったりとか、まあアルバイトしながらどうにか生きてったりとかするけど、彼はね諦めてないんだね、すごい。もうそこだけでももう見習うべきところなんだよね。でどんな危険があったとしても、まあそもそもバングラディッシュっていう国は、まあ貧しい国だから、自分のね国に残してる家族であったりとか仲間であったりとかのために、マレーシアっていう国でね一旗あげない限りは国に帰れねえみたいな
そういう気持ちっていうか覚悟があるんだろうね。だから諦めずに今は靴サンダルとかね、現地のまあちょっとした革靴とかを作るビジネスを頑張ってると。でも夢って言われたって、ビジネス上の夢は何ですかって言われたって、今俺そういう状態だから、まあその今探してる最中だと。でそういうこともね、包み隠さず言うじゃん。夢はこうでこうで、俺はこういう夢があるって彼は言わなかったでしょ。今夢ないんだと、俺今探してんだと。で、あ、そうなのと思って、僕もね、あ、マジいなと思って、変なこと聞いちゃったなと思ってで、あ、なるほど、あなたはじゃあチャレンジャーなんですねって、今もなおね、チャレンジし続けてるんですねっていう形で話を収めたけど、うん、でもそういうところも包み隠さず言うじゃん。何もね、恥じてないし、まあ少しぐらいのビビりっていうのはやっぱ当然怖いところあるだろうから、闇金から金借りて飛んでるっていうのはね、怖い感情もあるんだと思うんですけど、でもそこも包み隠さずね、正直に話すし、でまあなんつーの、自分の立場をね、言い訳したり取り繕ったりもしないし、かっこいいよね、生き方として。どう？そういう生き方してます？で、あなたはそういう今の話を聞いてね、いやそれはね、バングラディッシュだからと、あ、バングラディッシュ人であって、在マレーシアのバングラディッシュ人だから、日本とは状況が違うじゃんと思うかもしれないけど、いやいやそんなことはなくてですね、状況一緒なんですよ。日本なんて別に死ぬことないじゃないですか。死ぬことがないですよね、基本的に。相当やばいビジネスとかに、完全に違法なビジネスに手を出して、怖い人たちとの絡みが発生して、で何かしらで死んじゃうとか殺されちゃうとか拉致られちゃうとかキドネップされちゃうっていうのはありえるけど、日本ではないじゃないですか、まあ、まあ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 。だからこのね、恵まれた環境において彼と同じぐらい頑張れないっていうのは、逆に言うとおかしいんですよ。あいつは闇金から金借りて飛んでるやつです、若いのに。でも全然諦めてないの。バカでしょ、バカでしょ。だからバカじゃないと成功しないんですよ、やっぱりね。ある程度バカじゃないと諦めちゃうの、安牌取って頭いいから。中途半端に頭いいと、いやこれ以上やったらまずいなとか、このここで頑張ってももう無理だろうなとか、余計なねロジカルシンキング働いちゃうから諦めちゃうんですよ。でも彼見た通り、なんか不思議なテンションでしょ、不思議なテンションで、バカだからいい意味でね、すごくいい意味でバカだからこそ諦めないで頑張ってんだよね、ずっと。すげえわと思って、本当ね、尊敬に値するよね。どうでした、あいつ、いいやつでしょ。まあいいやつなんですよだからね、彼を見習って、どんな困難があなたを今襲ってるかわからないし、それはね、あの自分にのしかかってきてる困難っていうのは、誰よりも今俺って辛い状況にあるなってやっぱり思っちゃうのもわかるから、でもそれでも諦めないでね、どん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 やれること、今やれることを頑張ってってほしいんですよ。で彼はじゃあその闇金から金を借りました、パンクしました、でその町にいられなくなりました、町から逃げたじゃん。町から逃げるっていうのは彼ができることだったんだよね。でそこでまた自分のバングラディッシュ、まあ祖国ね、祖国であるところのバングラディッシュの仲間たちと連絡を取って、で今度革製品を作ったりしてやってるわけで、彼はもともともうちょっとお金があったのよ。でも今はその昔みたいにお金がないんだけど、それでも今あるものを最大限活用して、今ある資産、まあもう仲間っていうか人脈しかないだろうけど、あとはテクニックね、技術ですよ、靴を作ったりとか、そういう技術をフル活用して今できることをやってるだけなので、それで大体成功するんです、ある程度は。で僕らだって年収1億とか年収10億とか考えてるわけじゃないじゃないですか、リアルな話よ、リアルな話。そこ考えてないでしょ。僕は考えてないです。僕はこういう感じで自分の好きなことをしながら、ある程度普通にね、
なんだ、生きて楽しく生きてって面白いことやりまくりたいってだけなんで、それぐらいだったら全然実現できますよ。月収100万とかそんなのは何の問題もないです。だから諦めちゃうからそれができないっていうだけであって、そこは諦めないで彼みたいに頑張ってください。はい、っていう感じですね。うん、だからそんな話ですね。はい、今回はまあ以上です。 SAC コンサルティングの月寄でした。ではまた。